これがですね、実は私ができなかったことなんですね。復習のやり方が脳と術とともに勉強のために全てを捨てるみたいなことはする必要ない。皆さんこんにちは、みおりんです。今日はですね、高校生のうちにやっておくべきことというのを5つほどご紹介したいと思います。この春から高1になる人はもちろん高2、高3の人にも参考にしてもらえると思うので、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいです。私がね、高校時代にやっておいてよかったこととか、やっておけばよかったなって思ってることをお話しします。まず一つ目は日々の予習復習です。まあ、これは高校生のうちにやっておけっていうよりかは、高校生のうちはやっとけよなんですけど、小学校とか中学校以上に高校では普段の、ね、予習復習っていうのがかなり重要になってきたなと私は経験を踏まえて思っています。予習復習やっておくとテスト前の時の勉強が圧倒的に楽になるんですね。っていう意味でも、まあ、部活とか忙しくても普段からできるだけやっておいてほしいなと思います。予習と復習どっちが重要かっていうのは科目によって異なっていて、基本的には英語と古典に関しては予習が大事で、それ以外の数学とか現代国語とか理科、社会ですね、こうしたものはどちらかというと復習の方が重要ということになります。詳しい予習のやり方とか復習のやり方については過去の動画とか、あと本ですね、本が一番詳しいかな。この本にね、かなり詳しく載ってます。これ中学生から使えるって書いてあるんですが、一番メインとしては高校生向けになっておりまして、こんな感じで教科ごとですね、例えば数学だったら数学の勉強法の基本と予習のやり方で、予習の時のノートの作り方と授業の受け方ですね、で授業の時のノートの書き方も載っていて、そして復習のやり方がノート術とともに載っていて、でテスト勉強法も教科別に載っているという作りになっているので、その5教科それぞれに予習のやり方、授業の受け方、復習のやり方、テスト勉強の仕方を解説した本になっているんですが、もちろんこれじゃなくてもね、他にもいろいろ情報あると思うので、そういったものを参考にしてもいいと思いますし、とにかく予習復習は頑張って癖づけてやってほしいなと思います。そして2つ目はテスト勉強で頑張りきる癖をつけるということです。高校によっては結構ね、テストが多い学校もあるかなと思います。私が通っていた高校は県立高校ですけど、地方の毎月のように試験がありましたね。なんか中間とか期末とか実力テストだとかなんとかテストもう名前もよく覚えてないですけどありました。でそのテストのたびにちゃんと目標点とか目標順位とかを決めて、でそのためにやるべきことをわーって書き出して、それをやりきる、もうそのテスト日までにね、全部やりきって覚えるみたいな、このルーティンとか、この数字にコミットする力みたいなのって社会に出てからめちゃくちゃ役に立つんですね。まずは大学受験とかで役に立つと思うし、社会に出た時も役に立つし、非常に大事な力なので、テストをなめず、今回いっかとか思わず、毎回ちゃんと目標を設定して、その目標まではやりきるっていうことを癖にしておいてほしいなと思います。テスト勉強のやり方についてもね、過去動画とか書籍とかでお話ししてるので、よかったらそういうのも参考にしてもらえると嬉しいです。そして3つ目は読書をするということです。これがですね、実は私ができなかったことなんですね。この YouTube とかブログとかで私本が好きで、よくおすすめ本とか読んだ本とか紹介しているので、すごく本を読んでいたと思われると思うんですけど、高校生の時は実は結構読めてなくってですね、もう本当に勉強と部活のことで頭がいっぱいみたいな、もう時間もないみたいに思ってしまってたんですけど、本当は読もうと思えば読めたと思うんですね。であの時読んでたら結構より世界が広がったんじゃないかなって思う部分が多いので、本当に月に1冊とか2冊でもいいので、ぜひね、読んでほしいです。私もおすすめ本ご紹介してますし、本屋さんに行けばね、面白そうな本いっぱいあると思うので、今月はこれとかって決めて読むみたいな癖をつけてほしいなって思います。巡り巡ってですね、そういう本の中で出会った世界っていうのが、小説でも実用書でも何でもいいんですけど、何か将来につながってくる可能性って結構あります。で受験の情報を集めることももちろん大切ですが、そういう本とかね、そういう普段の趣味の読書から間接的にそういうきっかけとかヒントを見つけられることがあるので、ぜひね、時間を惜しまず読書をたまにはしてほしいなと思います。そして4つ目は将来の夢につながる何かをするということです。ちょっとね、抽象的な言い方になってしまいますが、今この動画を見てくださっている方の中には、もう将来の夢これだって決まってる人もいれば、漠然とこんな感じかなっていう人もいれば、全く決まってないっていう人もいると思います。ただ皆さん多分共通して、なんとなくこれは興味あるかもとか、こういうことは自分好きだなぐらいのものはあると思うんですよね。その将来の夢にすることじゃないかもしれないけど、例えばアニメ好きだなとかでもいいし、
なんか料理好きだなとかそういうものが何かあるんじゃないかと思います。でそれにつながる何かをちょっとしておくだけで今後の進路を決めるときに役に立ってくると私は思っています。と実体験で言うと私は小さい頃から物を書くのが好きだったんです。文章全般好きですが特にお話を書くのが好きでした。小説を書いたりなんかミュージカルみたいなのを自分で考えて本当にちっちゃい頃ですけど書いたりとかとにかくお話を作るのが好きだったんですね。で小学校6年生の時に修学旅行で行った劇団四季のライオンキングの舞台を見たんですけどそこで衝撃を受けてあ私なんかお遊戯会とかね幼稚園の頃の毎年大好きだったけど、あ舞台本当に好きなんだなってそこで思ったんです。でさらに思ったのが私はそこでこう歌って踊る演者さんになりたいんではなくこういう舞台を作ってみたいって思ったんですね。お話書くでもいいし演出をするでもいいしなんか照明とかもなんかもうとにかくこの箱をどうやって作ってるのか知りたいみたいな気持ちになってなんか演出家ってかっこいいなみたいな結論にその時は落ち着いたんです。でその演出みたいなことをどうやったらできるかなって思ってた時に高校生の時に入った学校に演劇部があったんですね。じゃあ演劇部に入って演出を試しにやってみようというふうに思ったんです。で実際入ってみて舞台監督とか演出とか脚本とか照明とかそういうことをやってたわけですがそれを通してねあ違うんだっていうことが私の場合は分かって舞台までも大好きなんですけど自分が演出として関わるのはちょっと違うのかもしれないなってその3年間を通して思えたので一つこうポジティブな理由で可能性を一つ閉じることができたんですね。でもそれもしやらなかったらもうなんか将来的にあの時なんか舞台の道行ってみたらよかったかもなって思っちゃってたと思うんです。だけど私は違うって自分で判断できたからそれはもう今は追い求めてないっていう状態にできてるんですけどそういう何かをねやっておくといいと思います。習い事でもいいし例えば映画を徹底的に見るとか映画好きな人とか何かできることがきっとあると思うのでちょっとそういうのもね考えてみてもらえると嬉しいです。そして最後5つ目は課外活動を楽しむということです。今の話にもちょっとつながってくるんですけど高校って勉強のウェイトがすごく大きいんですね。中学とか以上に大きいと思います。実際に大学受験をする人にとっては普段の勉強ってすごく重要になってくるので当然そうなりうるとは思うんですけどただ高校って別に勉強だけしに行く場所じゃないですよね。だって勉強だったら家でもできるしみんなと関わったりこの学校に通うことでこう生まれるものとか経験するものがあるわけです。でそれはいいこともあるは悪いこともあるけど課外活動って言いましたが勉強以外の活動を楽しんでほしいって思っているんですね。部活もそうだし友達関係もそうだし恋愛もそうだし、アルバイトする人もいるかもしれないし私は習い事で脚本のね勉強したかったのでドラマのシナリオスクールに通ったんですけどそういう習い事もあるかもしれないし、いろんなことがあると思うんです。でこういうのをないがしろにしない勉強のために全てを捨てるみたいなことはする必要ないと私は思ってます。でいろんな経験をすることによって新しい刺激をもらうのでそれによって頭って良くなるんですよ絶対に。だから一つも無駄にならないしもちろん普段の勉強とかテストとかをなしにしていいわけじゃないけど、それはある程度コミットした上で課外活動も楽しむっていうのをちょっと心のねどこかに置いて高校生活を送ってもらえたらなって思います。ということで高校生のうちにやっておくべきことを5つお話ししました。予習復習とテスト勉強で頑張りきる癖をつけるテスト勉強で頑張りきる癖をつけること、読書をすること、将来の夢につながる何かをすること、課外活動を楽しむことです。他にももちろんやっておいた方がいいこといろいろあるかもしれないですけど私としてはこの5つに集約されるかなと思っているのでどこかちょっとこう精神的な部分でご参考にしていただけたらと思います。では新年度もちょっと一緒にね頑張っていきたいと思いますのでこれからもよろしくお願いします。だから新年の挨拶になっちゃいましたけどこれからも頑張りましょう。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。